付き合う呆れながらほらこちらよほら元気出しなさいよ違うでしょハラハラしながら保護者的に私は疲れる呆れてるよでもお付きなでもたまにがかりなんでクラスは別なのなんで神様なんでどうでもいいよとクールなつもりで落ち込んでた100%満足なんてないでしょないけど大事させたよ毎年すれ違うのは偶然だからね話題は好きなのに時々寂しくなるばっかみたいね出せ出せ出して出せ出せ出せば出せ出せ思うこと言っていいよアニメライブうるうる感動原作だよラノベも読みなよしっかりしても頑張りなも気合い入れ直して私だけバタバタ忙しい役割分担がおかしいしっかりしなまじ頑張れよマジ